なんとなく僕が漠然とアイルランドに来る前から感じてたあの音楽のすごく静かだけどすごく力強いっていうところの全てを見させていただいた気がする。で僕が一番美しいなと思ったのは、あなたにとって音楽とはとか、あなたにとって踊りとはって聞いた時にみんな考えたこともないって言ったこと、僕もそうありたいと思いました。必ず僕なんかもよく聞かれますから、雑誌だテレビだラジオだで、そんな時にいや僕の人生ですっていうのが正しいのか、なんだろう、自分にとってはかけがえのないものですとかいろいろ言葉を探してきたんです、ずっと。でもね、よく考えたことないですこれがね正しい答えだっていうね、お兄さんから学びましたね。って考えたことないな。でも音楽大好きです、みんなそうおっしゃいましたよね。 I love music って、それでいいんだよねフィドルの奏でる音色に誘われたアイルランドの旅。家族、ふるさと、そして音楽をこよなく愛する人々の深い思いに触れた葉加瀬さん。一歩前に踏み出すためのとっておきの言葉を手に入れました。I love music